チャンネル登録、お願いします。こんにちは、伊藤真理奈です。いろいろなニュースから、私の気になったことを、ピックアップして、その中で、ネット上で見つけた、いいなって思える意見を、まとめてみました。今回は、韓国に迫る米国チップス法でも、中国と手を切れない、最新中国スマホに韓国製半導体、についてです。金曜日は台風でぐしょぐしょ。土曜日はだいぶ涼しくなってほっと。日曜日は暑い。体調の具合が悪いマリナです。来る来月10月11日が、チップス法による、韓国、台湾企業に認められた1年猶予の期限ですね。あと1ヶ月ですので、この問題に関するおさらいをお話しします。米商務省は8月9日に声明を発表しています。チップス法による500億ドル、約7兆円規模の補助金に対し、460件以上の計画が提出されたとし、投資誘発の成果をアピールしています。さらに、この1年間に企業から発表された半導体、電子機器製造向けの投資案件は1660億ドルになるとし、チップス法で米国は再び半導体製造のリーダーになり、電子機器やクリーンエネルギーの供給網、サプライチェーンで他国への依存を減らす、と、異議を訴えています。米商務省は同法について、長期的な国家安全保障を保護し、米国経済を強化しながら、半導体製造における他国への依存を減らすため、米国の半導体産業の競争力を強化する、と、重要性を改めて指摘しています。つまり米国が行った中国半導体の排除の行動に対し、8月25日、韓国、中央日報からの泣きのコラムです。この内容はこれまでの経緯がわかるので、ほぼ全編お伝えします。タイトルが、持論、米国、チップス法、の流れ玉受けた。米中半導体覇権戦争で、米国の対応案は大きく、2種類ある。いわゆる、チップス法、の制定と、チップ4同盟、の結成だ。この2つを共に考慮してこそ、米国の意図を正確に把握できる。チップス法は米国に半導体工場を十分に作り、米国の製造能力を構築するのに目的がある。韓国と台湾の半導体企業誘致が米国に大いに役立つだろう。チップ4同盟は米国に半導体製造拠点がある程度定着するまで、米国が中心に立って、半導体サプライチェーンを主導する協議体の性格が強い。まだチップ4同盟に対する具体的なガイドラインはなく、今後米国主導で関連国と政府レベルで個別に議論するものとみられる。米国は9日にチップス法を確定した。正確に表現すれば、半導体チップと化学法だ。半導体関連内容だけ見れば、米国内への半導体施設建設支援に390億ドル、研究と労働力開発に110億ドルなど、半導体産業に総額520億ドルの補助金を支援する。米国に半導体工場を建設するグローバル企業には 25% の税額控除を適用する。韓国のサムスン電子と SK ハイニックス、台湾の TSMC と UMC などが恩恵対象だ。しかし問題条項がある。米国政府の補助金を受けた企業が中国で10年間先端半導体製造工場を増設したり、工場を新規建設する行為を禁止する内容を含んでいる。これに反した場合、補助金を全額返還しなくてはならない。補助金を受けた企業は今後10年間、半導体ファウンドリー、委託生産、分野で、28ナノ未満の先端技術を中国に新規投資できないようにしている。米国は明確に支持してますよね。中国と手を切れ。韓国はできるかな？中略。韓国企業に関連したメモリー半導体とパッケージング、高工程の中国投資規制は米商務省が今後別途の基準を用意する。どのような規制が盛り込まれるかにより、韓国企業は台湾企業より今後もっと大きな打撃を受けるほかない。台湾企業と違い、サムスンと SK ハイニックスは多くのメモリーを中国で生産しているためだ。サムスンは2014年に中国西安に NANB 型フラッシュ蘇州に半導体5工程テスト、パッケージング、工場を設けた。
世界の NAND 型フラッシュの 15%、サムスンの生産量の約 40% を生産している。SK ハイニックスは2006年から、無尺で世界の DRAM 生産量の 15%、自社生産量の約 50% を生産している。昨年末に買収した、インテルの NAND 工場はタイ連にある。重慶には、高校庭工場がある。サムスン電子と SK ハイニックスの工場は、半導体素材から生産、高校庭まで密接につながっている。最近まで、設備増設と老朽装備交換などの、追加投資需要が続いている。もし中国に進出した韓国の半導体工場の、先端装備を持続して交換できなければ、工程の微細化進行、安定した生産力拡大を通じた歩止まり改善が難しくなるのは明らかだ。結局低スペック製品だけ作ることになるため、製品の競争力低下につながるだろう。これは中国内の半導体工場を閉めろというのと同じだ。中略。韓国のチップ4同盟参加は避けられないと見られる。韓国企業は米国の基本技術での半導体設計、製造を通じて、世界の産業発展に寄与しており、中国も恩恵を受けている。中国は大きな市場を武器に、韓国のチップ4同盟参加を反対すべきではない。同じ論理で中国にある半導体工場の増設と、新規投資を米国が反対してもならない。立派な技術は産業発展を通じて、世界に寄与しなくてはならない。韓国政府の役割が極めて重要だ。チップ4同盟参加予備会談議論で、この問題の深刻性を強く、米国に意見を伝えて方法を探さなければならない。チップ4同盟の協業精神を発揮すれば解決できるはずだ。以上。残念ながら、もうすぐ期限を迎えているのですよ。米国が、猶予延長、ってなるとは思えません。さてさて、そこで問題が発生しましたね。くくく。ここまで長々とお話をしたのは、この一言を言いたかっただけなのです。やっちまったなぁ。くくく。やっちまったなぁ。です。それはね、中国の最新スマホに輸出を禁じられたはずの、韓国製メモリが搭載されている。ハンギョレから、ファーウェイが先月末に発売したスマートフォンに、SK ハイニックスのメモリーチップが使われた経緯はまだゴリム中だ。8日、半導体業界と外信などによると、ファーウェイスマートフォン、Mate 60 Pro に、搭載されたメモリーチップは低電力ダブルデータレート 5LPDDR5 DRAM とユニバーサルフラッシュストレージ UFS NAND フラッシュだ。以上。中国ファーウェイが高性能チップを搭載したスマートフォンを発売し、その中身は韓国の半導体だったのですよ。ブルームバーグでは、中国の通信機器大手ファーウェイ技術ファーウェイの最新スマートフォン Mate 60プロに、韓国の半導体メーカー、SK ハイニックス製のメモリーとフラッシュストレージが使われていることが分かり、同社は調査に着手した。以上。SK ハイニックスは、米国の輸出規制強化以後、ファーウェイと取引した事実がない、と言っています。そんなわけないでしょう。まあ、これからどんな顛末が待っているのでしょうか。お楽しみです。今追いかけで、録画していた、ハヤブサ消防団、を見てます。これがこの夏一番面白いドラマかも。池井戸潤原作は面白いですね。ヴィヴァンは、下町ロケット、の阿部寛と、半沢直樹、の坂井雅人、陸王、の役所広司をいくら並べても、演出家の力だけではちょっと厳しいのかな。面白いけど展開が、もさっとしてる。次回は役所広司演じる、ノゴーン・ベキの過去が明かされるようだけど、ベキの名前の由来は、くしくもアニメ、ゾン100、でヒロインの静香ちゃんがお父さんに、何々するべき、こうあるべき、と言われ続け、私の名前はベキかと思った、と言っていたので、きっとそういうことだろうと、ニヤニヤしてしまったマリナでした。皆さん、いろいろなご意見がありますよね。ご視聴ありがとうございました。伊藤マリナでした。また、お会いできるのを、楽しみにしています。チャンネル登録、お願いします。メンバーシップ、マリナ支援お願いします。